人工知能 AI と機械学習 ML は今日のテクノロジーの世界に大きなインパクトを与えている。人工知能とはコンピューターシステムが人間のような思考能力や意思決定能力を開発するために使用される技術分野である。この技術は複雑な問題の解決、予測、データ分析に使用される。機械学習はコンピューターシステムがデータを分析してパターンを学習し、そのパターンに基づいて意思決定を行うことを可能にする下見分野である。機械学習アルゴリズムは大規模なデータセットを分析することによって自動的に学習し、改善する能力を持つ。人工知能と機械学習は日に日に普及しつつあり、今後テクノロジーの分野でより重要な役割を果たすと期待されている。